皆さんこんにちは、奈良岡美子です。今回はサウナ女子が行くということで、千葉県は船橋駅から徒歩4分ジートピアにやってきました。男性専用サウナ施設となっていて、サウナ室かなりあちあち、そしてウィスキングと呼ばれるサウナで整うよりもさらに上に行けてしまう極上のリラックス体験ができるということで、今日はここで整っていきたいと思います。浴場に入ると左側にシャワー、中心にお風呂があり、天使や女神の像に見守られていて高級感があり、なんだか気分が上がります。サウナは2種類あり、高温サウナは3段、14人以上は入れそうな広さでテレビ付きです。サウナマットもありました。圧巻の112度で、一瞬サウナ室に入るだけで毛穴がブワッと開くような感覚でした。そして低温サウナはウィスキング開催時はこのようなセットですが、通常時は2段になっており、セルフロウリュが可能。低温とはいえ温度は90度近くあり、しっかり温まります。丸い水風呂は天然地下水を使用、まろやかでずっと入ってられます。そして外気浴スペースは撮影時は使用中止になってしまってましたが、目の前にはオーロラの絵が、そして白樺の木を足置きにできるなんて贅沢です。はい、ということで館内着も可愛いです。今回は撮影のために水着着用で入浴させていただきます。行ってきます。初めてぐらいかもしれない。さっきね、スタッフさんに聞いたんですけど、普通のサウナ室って結構サウナ好きな人3段目にすぐ行くと思うんですけど、暑すぎて1段目から埋まるそうです。なんですけど、ちょっと頑張ってみようと思うんで、一番上に行こう。あっちぇー、ついた。カメラマンしてくれてる女の子がもだえております。昭和ストロングだね。耳とかやばい。これ熱いね。え、髪の毛熱い。髪やばい。やだ、熱い。うわ、鼻から吸うとめっちゃ鼻孔が痛い。痛い。ちょっと待って、足なんかもう甘みできてる気がするんだけど、熱すぎてもうやけどかなこれ。2分経過。ジャンコカンカン。なんかちょっとさ、手とか動くたびにここに風が当たるとめちゃめちゃ焼けるように痛い。痛い、はい、5分経過です。びっちゃびっちゃ出ます。熱い熱い。ちょジートピアのウィスキングの施術師さんたちです。よろしくお願いします。すごい、男性も女性も、あとキャラもいろいろあるんですね。黒田さん、キャプテン黒田です。そして日吉さん、よろしくお願いします。戸川さんもよろしくお願いします。今回は黒田さんにやっていただきます。泣きたい時は僕の施術を受けて、ちょっと後半小声で何言ってるか分かんないか。
足ここに乗せちゃってください。申し訳ない、気持ちいい、こんなにたくさんに焼き込まれるんだ。ちょっとでも苦しかったら換気扇でもしてください。ロウリュって本場にある蒸気を下ろして、わあ気持ちいい、気持ちいい、なにこの感じ、もう布団たたきで溶かされてるみたい。バシバシ、私はどうなってる、サウナにいるともなんか思わない。はいはい、で、おかわりいただきたいね。世界中で頑張らない、ああちょっとフィールダウンしてくださいね、あこれ声出ちゃう、気持ちいい、あー前のやつで氷見て炙れない、あごめんなさい、やばい、お疲れ様です。力は入んない、ゆっくりでいいですか、ね、はい、どうぞ、うわーやばい、はい、ということで初めての激アチアチサウナにウィスキングをして、正直私後半の記憶がございません、飛んじゃってます。それぐらいしっかりもうトリップしたっていうんですかね、もうちょっと初めての体験でした。本当にここにね来れる男性の皆様が羨ましいので来てみてください。それではさようなら、バイバイ。